どうも、今日ご紹介する商品はハムスタマスコットです。 SK ジャパンから出ている1回200円のガチャガチャです。全部で6種類あるのでラインナップをご紹介したいと思います。とまずゴールデンハムスター、次がキャンベルハムスター。次がドワーフハムスター。この3つがちょっとモコモコっとした感じのハムスターです。次がキンクマハムスター、ロボロフスキーハムスター、ジャンガリアンハムスターの6種類となってます。これはハムスターのフィギュアがついていて、さらにこういうスタンドがついているタイプになってます。まず物をご紹介したいと思います。ここかわいいです。これは、ドワーフハムスターになります。開けます。こういう風になってます。これは取れるようになっていて、ここにスタンドをガシッとはめるタイプです。ボールキーチェーンもついてます。で、このスタンドはいらなくて、このフィギュアだけで楽しみたい場合は、じゃん、このようなミニチーズがついてます。このミニチーズをこうやってブサッと刺しますと、ハムスターがチーズを抱っこしてるような、また可愛い絵面になります。ドワーフハムスターがチーズを持ってます。はい。で、このスタンドはと言いますと、どのように使うかというと、こういったボールペンがあるんですが、これをガシッと刺しますと、ボールペン立てにもなります。で、はもう一匹をご紹介します。じゃん。実はこのスタンドは2匹いるとさらに活用の方法のが増えます。じゃん。この子はキンクマハムスターです。このハムスターも同様にフィギュアだけで遊びたいときは、で、チーズを刺します。そして、キーホルダーとして楽しめます。で、デスクトップ周りなどで使いたい場合は、こちらのスタンドをこの子にも刺します。で、今は、1匹で支えてますが、2匹になるとこのようにメモも、あ、これはでも1個でも、いや、でもやっぱり2個の方がという感じです。で、あとなんとメモだけではなく、このようにガシッとガシッとスマホも持つことができます。結構かわいいですね。こういうふうにデスクトップ周りとかに置いてあったら、なんかちょっと和む気がします。
これからもいろいろな商品を紹介していきますので、ぜひともチャンネル登録をお願いします。ハムスタマスコットでした。